オスム川から、南は、河口のドナウ川にかけてであり、西には、ビート川、東には、ヤントラ川の水系と隣り合っている。川の上流は二つの支流に分かれており、それぞれ黒をオスム川、白をオスム川と呼ばれている。黒をオスム川は、バルカン山脈のレイフスキミネを水源とし、白をオスム川は、コジャステナミネから流れ出している。トロヤンにて二つの支流が合流し、その後は、 ロベチまで北に向かい、レトニツァや、レフスキのあたりまで北東に進み、その後は北西に向きを変えて、ニコポルの東5キロメートルのところでドナウ川に達している。湖名には、アナサムス、アサムス、ギリシャ語のオスモスなどがある。オスム川の流路、南のバルカン山脈から北のドナウ川に向かって流れている。ありがとうございます。